い、では皆様にご挨拶を差し上げたいと思います。皆様本日はようこそ東京ディズニーランドへ。私たちはウェルカムフラワーバンドでございます。そして私はバンドマスターのサンフラワーと申します。どうぞよろしくお願いいたします。さあ、それではバンドメンバー諸君、準備はいいかな。リリー、ガーベラ、オッケー、マーガレット、素晴らしい。それでは始めてまいりましょう。ミュージックスタート。365日花が溢れる魔法の国なのさ。ララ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 、どこでも見守っているよ。それでは覚えていきましょう。ファンタジーランドに、アドベンチャーランドに、プルメリア、ウェスタンランドに、サボテン、ピザカントリーにベコニア、トゥモローランドにサクラチュータキピオラ。私たちはウェルカムフラワーバンドでございます。まずはお花たちを音楽に乗せてご紹介します。さて皆さん、ここ東京ディズニーランドでは一年中たくさんのお花がさまざまなところで咲いているんですよ。そこで私たちが愉快な音楽に乗せて楽しくお花たちを皆様にご紹介いたします。さあ、それではまずの花咲く一年間を一緒に巡っていきましょう。まず最初は心弾むきらめく春。デイジーの花が咲きます。デイジーは日の光を浴びて花が咲くんですよ。暖かい春にぴったりですね。そしてもう一つ、シンデレラ城の周りで咲くのはチューリップ。チューリップはまさに愛の花なんです。リンクは愛に舞え、赤は告白、色によって素敵な花言葉があるんですよ。皆さん、ぜひ大切な人にチューリップ送ってみてくださいね。お次は太陽が輝く夏です。アドベンチャーランドに咲くのはハリービスガス。暑い日差しを受けながら毎日新しい花を咲かせます。そしてピンターカントに咲いているのがこちらのビフォーニア。ユニークな花びらが愛らしい花ですね。さらにさらに夏にはあちらこちらに美しいバラの花が溢れます。キャッスル可能性のそばに咲くバラはスリーランドローズなんて呼ばれているんですよ。まさに最後はロマンチックな冬でございます。寒くてもパークのあちこちには美しい花が咲いていることを皆様はご存知でしょうか。冬の代表的な花といえばこちら、トゥモローランドに咲くシクラメンです。いつも東に花を咲かせることからパリクミなんていう花言葉もあるんですよ。とっても可愛らしいですよね。ピンクや白、赤など冬のパークをさまざまに彩り、私たちを楽しませてくれています。さあ皆さん、パークの花を巡る一年間の旅、いかがだったでしょうか。このようにパークにはたくさんの美しい花があります。皆さんは楽しみにしていただきたいと思います。さあ、今日は特に四季の花を巡り作ったブーケを。どうもありがとうございました。さあ、最後は今パークに咲いている4種類のお花のダンスを踊っていきたいと思います。手拍子をしたらお花のポーズでございます。さあ、それでは覚えていきましょう。まずはトゥモローランドのシクラメン、綺麗な花を咲かせましょう。ファンタジーラン
ンドのゼラニウムは大きく手を開きます。シンデレラ城のフィオラは可愛く咲いてください。最後はトゥーンタウンのパンチ、大きく元気に咲きましょう。ではまず手拍子からいきますよ。皆さんいきますよ。はい、せーの、はい、ワン、はい、ワン、ワン、シクラメン、シクラメン、シクラメン、ゼラニウムの大きさね、ゼラニウムよ、フィオラね、ビオラです。はい、かわいく、ビオラかわいいわ。最後は大きくパンチ、パンチ。では今度は笑顔の花を作って左右に揺れますよ。はい、右から右、左、右、左、皆さん笑顔ですよ。では頭に戻りますよ。はい、ワン、ツー、スリー。さあ、今パークに咲いている4種類のお花を皆様にご紹介いたしました。ぜひとも皆様の目で見て確かめてみてください。さあ、それでは皆様が今日一日楽しむことができますように、私たちが歌でお見送りしたいと思います。スティッチいるからね。こっちにはスティッチがいるから。